類を探せ。まだいるはずだ。筋肉連盟、隠れ気味、噛み合わせチェックに血管年齢、世界一受けたい健康診断全国一斉体年齢チェックは今夜7時。夢のレンズはレンズになるだけ。一緒に幸せになりましょう。素晴らしいこの世界で。私があなたたちを幸せにする番組。辛いことがあった時や心配なことがあった時は私の顔見てください。それ嫌い。ありえないでしょう、そんな漫画の世界の人たちだって。それ世界的な大ニュースですよ。振り込まれハラちゃんたちよ。越前さんにだけ話しておこうかなと思ったんだけど、ハラちゃん怒んないでね。助けてハラちゃん。越前さん、神様を助けに行きましょう。楽なハラちゃん、今夜9時。私たちはあいつに殺されたんだ。東西のテクノロジーの結集だ。政府が油断している間に商社から買い集めてこの無敵の要塞を。こちらの剣と竜に着替えを用意。チェンディの陰謀をいち早く教えてくれた。我々の恩人だ。サガ、ゼガ、お前たちもいていい。私がいかに世界を持ってるか見てゆけ。勉強になるはず。勝負、こいつら。男は取り調べ室に来た。自白した。この女は私の部屋に連れて個人的な取材を許可して話せよ。こっちが開くと。空からの攻撃は不可能。となるとあとは川を登って上陸するしかない。どうだ。本部隊は北から基地を攻撃する。先にステルス技術を持つ隠密艇が一艇のみでこの水路への進入。パイソンの基地を東から攻撃する。サイファー、なんだ。一艇だけでパイソンと戦うのか。搭乗士に死ねというのと同じことでは。そうだ。まともな神経では取れん。私が操縦する。時計を合わせろ。今ちょうど5時だ。出発は6時。以上。裏切り者は
らそんなのないんじゃない。よく我慢。これは力士だ。その程度の修行から修学者。じゃあ、今度から今度は絶対に何を手伝えってんだよ。このざま。やってみようぜ。残念だが中止だ。安全保障理事会が金を払うという冗談でしょ。いや、バイソン将軍と取引する。直ちに攻撃中止命令を出し、バイソンに期限延期するを頼んだ。身代金は今用意している。200億払うんですか。だったら最後、来月もまた誰かを誘拐して500億要求してきますよ。いや、1000億か。大臣、命令に逆らうのか。いや、おかしいのはそっちだ。部隊に攻撃中止を命じなさい。それがスミスで一応解任をこの地で死んだ仲間は無駄に命を捨てた。は終了だ。世界の人々の望む平和、そして正義も封印されてしまった。しかし、私はここに残るから。私は船に乗り、川を遡る。そしてバイソンの尻を嫌というほど蹴飛ばしてやるつもりだ。第三のバイソンが先に帰らず私と来る者はいるか。みんなを止めて
あんたは国境付近の小さな村をヤクザに手下をつけてよく襲ってたわよね。父は本当真面目で律儀だった父は勇敢にも村の男を集めて立ち上がり、あんたに向かってきた。父に反撃され、不安を負った農民に負けたのよ。父は村を救ったわ。命を危険にして。あんたは逃げるついでに。丸腰だった。すまんわ。まるで記憶もない。記憶にない。お前に私が無駄に笑われた。一生でいなきだ。だが俺らを見たら喜ぶな。おや、このタヌキと失礼じゃねえか。何言ってんだよ。あいつ散々言ってんだよ。何？どこまで案内してくれるんだと。助けに来てやったのに。この10年、私は真っ白な世界で生きてきた。あんたの情報を集めるために。そして私はくらいあんたを恨みに思ってやった。彼らに捨てられ、憲法以外の戦略を完全に待つ。衆が果たせる。あんたの息の根を止めるのは私。それはどう？肝心の時まで力を見せて。